あなたが魔音の実から入手した手紙は読ませてもらったよ。運気軍が性格の所在を調査する間、私も将軍様の命を受けて魔音の実に関することを調べてるの。あなたのおかげでようやく手がかりがつかめた。外の人から見ればこれは長らく病気だった人が回復したことを報告する手紙に過ぎない。でも書いてあることは不赦重悪の禁律を犯していて大逆無道だと言える。そう、同盟が成立してからというもの、治癒の名を借りた長命や変異改造を避けるため、泉州のあらゆる治療行為には厳格な基準と境界が設けられてるの。手紙に書かれている実験について調べるために公文書を漁ってみたけど、関連する記録はなかった。探偵師の動点が封鎖されたことを考えると、人には教えられない秘密があるんじゃないかな。この手紙を書いた人はおそらくあなたが倒した魔音の実だろうね。彼は誰かに惑わされ病を治療するという名目で毒を盛られ、あなたが見た姿になったんだと思う。こういう振る舞いは泉州で数千年前に壊滅した組織薬王秘伝を思い出させる。近畿である丹方を掘り起こし、いわゆる先導の秘密を復興させることを志としている北条の信者。とっくに滅びたはずの組織が今さら復活して混乱を招くなんて思わなかった。取り返しのつかないことになる前にこの組織の現状を徹底的に調べないと。もし他にも薬王秘伝に関係がありそうな手がかりを見つけたら、新作府に来て私に渡してほしいんだ。新作府は今一次資料を必要としているの。そうだよね。でも時間があるときに気にかけてくれるだけでいいの。それに新作府は貢献してくれた人をないがしろにしたりしない。最近の報告によれば、彼らは目下の混乱に乗じて長楽天一帯で種族の民を惑わしているらしいの。そこから始めてみるのはどうかな。実は数ヶ月前に調査人員を偵察に向かわせて少しなら情報が得られたんだけど、向こうも疑り深いみたいで偵察に行った人と連絡が取れなくなったの。もしかしたら偵察していることがバレたのかもしれない。あなたはラフで顔を知られてないし、種族の民でもある。あなたに任せることができたら私も安心なの。レンジフードの掃除から精査の修理まで。そこの違法の客人、お待ちください。あなたは調整を望みますか？そうでしょうとも、永遠に生きられる機会を拒む人なんているわけがありません。しかし泉州は短命死の幸せなんてちっとも考えていない。
彼らは長生という輝かしい道に向かうことを堅くなに禁じているのです。私の名前は緑芙蓉。長楽天に来たのはあなたのような縁のある人に出会い、共に長生の先導を歩むためです。どうでしょう、私と一緒にもっと話し合いに適した場所に行きませんか。では早速出発しましょう。ここは人が多い、あまり長居すべきではありません。着きました、ここです。安心してください、薬王は慈悲深い、あなたを傷つけたりはしません。改めて自己紹介させてください。私は薬王秘伝の寺社。長楽天では身分を明かすことができませんでしたが、今なら堂々と口にできます。薬王秘伝は薬王様を信仰する組織で、寺社は教徒たちの呼び名です。長生を手に入れるには寺社になる必要があります。そして寺社になるには簡単な試験を受けなければなりません。お許しください、薬王秘伝は徐々に大きくなり、あの要求の信者の注意を引いてしまっているので、細心の注意を払って行動しなければ後が恐ろしいのです。この運気群のことは気にしないでください。彼もあなたと同じように試験を受けているだけですから。あの要求に惑わされた者だけが薬王様を憎むのです。悲しいことにそういった人はあまりにも多いですが、北条の名を耳にしたことがあろうとなかろうと、どの種族も薬王様の恩恵と治癒を渇望しています。古族は300年しかない寿命の治癒を、寿命族は輪廻と一族が途絶えることに対する治癒を。そして先週人は魔音の身による苦しみの治癒を渇望している。私たちとしてはあれは苦しみではなく進化の恩恵に近いものだと思っていますが、あなたの質問に戻りますが、薬王様は短命種の老衰や病の苦しみ、そして死を治癒することができます。薬王様が先週人を治癒したようにね。求めれば必ず与えられる。薬王様は寛大な心をお持ちで、誰かの祈りを簡単に拒むことはない。ですから薬王秘伝の試験もそこまで難しいものではありません。この千樹寺飛薬王救世品を500回書き写し、仲間たちにあなたの誠意を示せば晴れて寺社になることができます。これは私たち薬王秘伝の根本にある大教ですので、敬虔な心を持って書き写してください。できれば暗記してくださいね。もちろんこれは初めの一歩に過ぎません。寺社になった後も多くの試験を受けてもらう必要があります。ご心配なく、ちゃんと用意してあります。伝統的な泉州の分房手法で人体工学に基づいて作られているので、5万回書き写しても疲れないんですよ。嘘じゃありません、私は実際に5万回書き写しましたから。
もう書写はいいから早くこっちに来い。やっと来たか。お前のことは知ってるぞ、ケーゲン将軍の客人。お前、偵察に来たんだろ。俺も同じだ。俺は長楽天を担当している運気軍だ。あの緑不要がこそこそと反逆の思想を広めているのを見て、ここに潜入しようと思ったんだが、まさか来るなり疑われるとは思わなかった。本当に薬王秘伝に加わりたいんだと信じてもらうためにかなり努力したんだ。こういう組織が勢力を伸ばそうとしているときは、大抵の場合、法を司る組織に影響を与えられる船員を欲しがっているものなんだ。だから俺も甲冑を着てきた。これこそ需要を完全に見抜くということだな。し、声を小さくしろ。こいつらは手強い。もし俺たちが偵察に来たことがバレたら、まずいことになる。貸せ、手伝ってやる。運気軍に入る前は、新作府で150年ほど事務の仕事をしていたから、書写なんて朝飯前だ。先に決めておこう。俺は書写を手伝い、お前は俺の援護をするんだ。俺は新作府に行ってこの情報を伝えなければならない。心を落ち着かせてゆっくりと書き写してください。時間をかけて千住寺飛躍を旧世品の史上の美と善を体得するのです。もう写し終わったのですか、こんなに早く。見せてください。本当に終わっていますね。早いだけでなく完璧とは。どうやらあなたにはかなりの先見があるようだ。そう焦らないでください。入門の試験は2段階に分かれていて、あなたとそちらの運気軍は最初の段階を完了しました。あとは最後の段階が残っています。よし、じゃあ次の段階は明日からでいいよな。俺は勤務中にこっそり抜け出してきてるんだ。そろそろ戻らないと怪しまれてしまう。ご心配なく、二段階目は簡単ですから、すぐに終わりますよ。私たち薬王秘伝の原則は、疑わしき者は使わず、仲間は疑わずですから。お二人には決闘をしてもらい、生き残った方を正式に自社と認めましょう。素晴らしい。薬王秘伝はあなたのようなやる気のある新人を歓迎しています。さあ、私たちにあなたの実力を見せてください。待て、やめてくれ。俺たちがここに来たのは調整のためであって死ぬためじゃない。急に戦いと言われても俺には無理だ。決闘は強制ではありませんので、戦わなくても結構ですが、そうなるとここから出すわけにはいきませんね。わかった。戦う。その代わり少しだけ心の準備をさせてくれ。それくらい許されるだろ、
こんなことを今までしたことがないんだ。私は構いませんが、そういうことはあなたと戦う相手に聞いた方がいいのでは。では準備してください。時間は貴重ですから急いでくださいね。こうしよう。いい方法思いついた。お前を薬王秘殿に入らせて、俺も安全に撤退できる方法だ。俺たちで決闘して、俺はお前に負けて殺されたふりをする。お前は死体の処理を手伝うふりをして俺を現場から連れ去る。これならお互いの目標を達成できるだろ。その、お前の腕前は知ってる。頼むから、うっかり本当に俺を殺したりしないでくれよ。よし、やっぱりお前は信頼できる。それじゃ、俺の命はお前に預けたからな。準備はできましたか？もう決闘を始めても。こちらの運気軍の方は？俺も準備できたぞ。それでは始めましょう。おりゃあ食らえ！鬱陶しいわね。しつこい。次。素晴らしい腕前ですね。さっきまで元気いっぱいだった運気軍があっという間に倒されてしまいました。あなたが勝ってよかった。この者は運気軍の甲冑を着ながら入信したいと言ってきたのですが、考えなしの発言が多くて、もし彼が勝っていたとしても本当に信用できるのか少し不安だったんです。シギク、ラント、この運気軍を適当な場所で処理してください。あなたがどう処理すればいいか知っているのですか？長い付き合いの協力者。まさかあなたも同じ穴のムジナだったとは。いいでしょう。ここ数日ほど仲間たちが凋落天で布教活動をしているのですが、両剣ともの注意を引いてしまいまして、あなたが処理した方が安全かもしれませんね。ではこれを組織での最初の仕事ということにしましょう。あなたが積極的だということはちゃんと上に報告しておきます。何はともあれ、おめでとうございます。あなたは晴れて自社になりました。名前はハイボタンにしましょう。ハイボタン、人目を避けるために一旦別々に行動して後で落ち合いましょう。それではまた後ほど。
の死んだふりはうまかっただろう。あいつらは狂人の集まりだ。後で接触するときは気をつけた方がいい。お前、本当に殺すつもりだったのか？驚かせないでくれ。俺たちは一蓮托生なんだぞ。じゃ、俺は新作府に戻って報告をする。くれぐれも気をつけるんだぞ。ここで緑芙蓉と落ち合う約束だったはずだけど、どうして誰もいないんだろう。手紙がある。灰ボタン、緑芙蓉が私に残した手紙かな。薬王秘伝は本当に慎重なんだ。先に奴らの任務を終わらせるしかないみたい。手紙を奪い取る。それなら長楽天の物流長の棚に行って探してみよう。
この棚にはないみたい。他の棚を探してみよう。鬼だの何だの。レンジフードの掃除から。この郵便物、新作譜宛て至急って書いてある。見つけた。これが薬王秘伝が奪おうとしてる手紙だ。でもこの郵便物には暗号化が施してある。重要な情報なら当たり前か。解除できるか試してみよう。解除できた。薬王秘伝の内部命令で間違いない。この緊急指示を見る限り、薬王秘伝は最近の新作譜の潜入行動に気づいてるみたい。だから緑不要は急いでこれを奪おうとしたんだ。スマホにコピーを入れて緑不要に渡そう。レンジフードの掃除から精査の処理。タイが通るなら。茂月様、こちらが以前お伝えしたハイボタンです。とても頼りになる実写でございます。ハイボタン、こちらは茂月様といって長楽天地区を担当なさっている方です。一目見ればわかる。君の腕前は確かに非凡だ。謙遜する必要はない。僕は長年武術を習っているから、君の実力のほどは見ただけでわかる。聞かせてくれ、君のような強者がなぜ薬王秘伝に入りたいと思ったんだ。僕も同じだ。かつては訓練に励めば強くなれると思っていたが、そうではなかった。長い運気軍としての生涯の中で僕は悟った。人の力には限界があるということを。だから僕は平凡な肉体を捨て、薬王様の眷属になったんだ。
この処方箋をあげよう。この薬を飲めば、僕たちのように要求過疎が君の魂にはめた枷を断ち切り、至極の力と自由を手にできる。組織で弾薬を担当している自社が君が優れた戦士だと聞いて、この処方箋を用意したんだ。ここに書かれている薬には、遺憾で買えるものもあれば、自力で手に入れなければならないものもある。だが君の力があれば簡単なことだろう。他に質問はあるか？わからない。ただ数万人はいると聞いたことがある。薬王秘伝の組織構造は平坦化の原始を原則としていて、各地区の責任者が直接狩猟から責任を担っている。だから他の地区の状況に関して僕は何も知らない。この方式の長所は、長楽天の組織が猟犬たちに滅ぼされたとしても、他の地区の仲間には影響が及ばないことだ。処方箋の作成を担当する者たちは誰もが微妙な立場にいる。彼らの身分は知っているが、その身の安全のために口外するわけにはいかない。君を信用してないわけじゃない、ハイボタン。これは皆の安全のためだと理解してくれ。ボス、狩猟のことか。会えるが、今は焦らなくていい。君の実力なら、このまま職務を果たしていればすぐに狩猟に会えるだろう。恥ずかしながら、かつては僕も猟犬に属していて、100年近く槍術の鍛錬を続け、あと少しで雲気軍の教官になれるところだった。しかし凡人の脆弱な体では、いつまでたっても自分と武術の天才の間にある最後の壁を突破することができなかったんだ。そんな僕を救ってくれたのが、君が手にしている龍板膏薬だ。この薬を飲んで、僕は凡人には手が届かない強者になれた。今全てがうまくいっている。過去の悲しき真相の失神はもう存在しない。ここにいるのは薬王様に忠誠を誓った自社だ。待て、僕のことを知っているのか？失神という名前を聞いてから君の表情が変わった。茂月様、どうやらこの者はあなたを探しに来た内通者のようです。バカ者、半日も試験を受けさせて何を試したんだ。こんなに分かりやすい内通者が君のせいで侵入したんだぞ。そんな、私の目の前で雲気軍を殺したのですよ。忌々しい。要求過疎は哀れな凡人たちに死を回帰だと思わせた。薬王秘伝に潜入するために命を落とした苦肉の策を講じるとは。薬王様は僕に鋭い感覚を与えてくださった。何事も僕の目から逃れることはできない。君のハイボタン、いや新作の犬め、死ぬがいい。めんどくさいやつ。
その程度。よせ。私が守る。重傷じゃの。よいしょ。鬱陶しいわね。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレイファントム。君らはこの力について生徒し、君らに選ぶ余地はない。ダンス、戦闘準備。直してやろうか。とりゃしつこい。私が怖いの？私が守る。薬王様は槍が通らない体を、戦軍もかなわない勇気を、誰にも負けない力を授けてくださった。猟犬どもは逃げ回るネズミ、僕にはかなわない。さっさと首を差し出して死ぬがいい。死にたい。薬王の死に。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。重傷じゃの。よいしょ。鬱陶しいわね。あの世に送ってやる。任せろ。ダンス、戦闘準備。次、直してやろうか。とりゃ。君らはこの力に生徒し、君らに選ぶ余地はない。私が怖いの？私が守る。重傷じゃの。よいしょ。聖族が探していた連絡の途絶えた内通者は茂月だった。まさか薬王秘伝に加入してたなんて。新作府に行って聖族に状況を伝えよう。今回の任務は成功なのか失敗なのか、いまいちわからないな。
よかった。あなたが無事に戻ってきてくれて。それで、何があったの？予想外のことでも起きた？安心して。あなたの内通工作は成功だから。正体はバレちゃったけど、価値のある情報を手に入れて、無事に戻ってきてくれた。ここまで内通者としての素質があったなんて、本当に驚いたよ。それにしても、まさか失神が邪道に染まるなんて。あなたは正しいことをしたの。儒家の王は力と生命を餌にして、失神のような善と有望な人に後戻りできない道を歩ませた。あなたが手に入れた情報はすごく役に立つ。ずっと敵の動向がわからなかったけど、この情報があれば新作譜もより的確な判断を下せる。これは今回の報酬だよ。受け取って。他に質問はある？この組織の現状について私たちは何も知らない。今まで数人の内通者を送り込んできたけど、あなたのように潜入できた人は多くない。外郭をうろつくのが精一杯だったの。新作府は今あることを明らかにしようとしてる。彼らは千年の時を経て蘇ったのか、それとも千年もの間水面下で密かに行動を続けていたのかをね。どっちにしても彼らが突然堂々と姿を現したのはきっと何か企んでいるからに違いない。この数ヶ月ずっと不安だったの。これから何が起こるかわからなかったから。ううん、薬王秘伝の密書には私たちが広く潜伏してるように書かれてたけど、実際に潜入に成功したのは数人だけなんだ。そして彼らの多くはあなたのように正体がバレた後に無事に戻ってくる実力も、素早く信用を得る知恵や運も持ってなかった。それに内通者は、あの薬王秘伝の丹薬を飲むわけにもいかないからね。あんなの飲んだら一巻の終わりだもの。つまり、あなたみたいに組織の深部まで潜り込んで、あんなに多くの情報を持ち帰った人はいないってこと。この千住寺飛薬王救世品は、薬王秘伝がどこからか書き写した芸書だよ。多分、神卸しの時代の禁書の残片じゃないかな。でも、これは大したものじゃない。儒家の王と歪んだ造物の行為を、ただ偏った視点で改めて叙述しているだけ。敬書に人の心を惑わせる力はない。人々が自分で自分を惑わしているだけ。そして、敬書は彼らに嘘と偽りの希望を与えた。あなたが手に入れた処方箋については、私の専門外なの。何人か信頼できる端子が長楽天に駐在してるから、詳しいことは彼らのところに行って相談してみて。そうすれば新作府も方針を定めて解毒剤を用意できるだろうから。薬王秘伝が私たちの潜入行動に気づいてるなら、そろそろ新作府も捜査網を狭める頃合いだね。処方箋の詳細が分かったらいつでも私のところに来てね。こんにちは。何かご用でしょうか？なるほど、新作譜の仕事で来たんですね。
処方箋を見せてください。うん、これがよそから来たものならいろいろと言いたいこともあったんですが、新作譜の仕事なら仕方ありませんね。この処方箋は理解できません。おそらく他の端子に聞いてみても同じでしょうね。端子長である端数様に聞いた方がいいかもしれません。端数様は奇抜な発想をすることで知られています。彼女が準備した処方箋は彼女の説明がないと私たちにも理解できないんですよ。でもそういううさんくさい処方箋ほど神がかった効果を発揮することが多くて、つまり彼女が目の見えない転結者だなんて信じられません。休憩中は若木邸にいるはずなので、そこに行けば彼女に会えると思いますよ。お待ちしておりました。あなた様を知らない人などいないでしょう。長楽天である英雄が寿命族の寛薬の流女を救ったと聞きました。他の端子から聞いたのですが、私に見せたい処方箋があるのですよね。内容を読んでいただけますか。ご心配なく、一度でも聞けば忘れないよう訓練していますので。うん、確かに奇妙な処方箋ですね。大体の薬理は理解できました。竜の血族の力を汲み取り、それを自分に取り込むことで強くなれるといったものです。ただ具体的な薬理についてはさらなる検証が必要で、少し時間がかかるかもしれません。本当に寿命髄を使って検証するわけにはいきませんからね。連絡先を交換しましょう。薬理の検証が終わり次第ご連絡いたします。
戦よ。